前回のあらすじ。ファントム。そして物語は続いていく。お久しぶりでございます。デビルメイクライ2を始めていこうじゃないかい。彼らが雲のごとく集いこぞって戻れる狩人の砕け千代か。まあどうにかなるだろう。おお、あ、こっからか。あ、前回あるファントム倒して感動の再会を果たしてあれか。で、この中に入るっていう感じが。その前にあれで、おお、なんかできた、なんかできた。何これ、え、制限時間なんだこれは。2分。あ、2分間戦えってこと。マジで言ってんの。頑張れってこと。2分間激しくやるってこと。やってやる。じゃあほらほらほら、なんか俺ね、デビルメイクライ2のなんかプレイ動画見たら、なんかちょっと見たんだけどさ、なんかまあ、2だったかな、多分2だったと思うんだけど、銃をなんか簡単に持ち替えてんの。なんかいちいちそのなんかどうやってやってたの。まあ、俺だったら前までなんかメニュー開いて取り替えたじゃん、なんかその。ところが、その動画見たらなんかなんだろう、一発でなんかシャキーンみたいな感じで、なんか俺がこうバババババって、こうやってバババババって撃ってんじゃん。で、そこからいきなりなんかバオンバオンバオンってなんかショットガンやったりとかなんかして、なんかどうなってたのみたいな感じで、まあ、そんな感じでやってるから、俺、よし。まあいい感じだね。全部倒した。絶対全部は倒してないだろうな。どこに、あそこに、そこに、おい。はい。まだこれ、この体勢で落ちたらもうあれじゃない、もう手骨折するんじゃないか。あ、なかなかあれだな。器用だな。まあ、ダンテは相変わらず器用というか。問題はそれをどうやって取り替えるとこだけ。全然わからん。これとか。R さん、L さん、インナス。よくわからん。そうだ、ここで溺らしたわ。そうだよ、なんかもうあれだわ。なんか強そうなの来たぞ。なんだこいつ。やめろよ。うわぁ、せい、ドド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 ド。はい、やばいな。あ、これはやばそうだな。おっとっと、はい、はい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 。あと1分間も戦わなきゃいけない。それともこれなんか制限時間内に倒せってこと。た、地面に食らってる。いけよ。あれ、あぶね。パラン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 、なんかやってるなんかやってる。おっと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 、まあそうだからよ。まあ多分今日中でクリアできるかなっていうところなんで、今日中でクリアできるかクリアできないかっていう、まあちょっと微妙なところなんで、おそらく。はい、ロロバーン、ロロロロバーン、ドゥルドゥルドゥル、ほら、あばよ。なんかボロボロボーンって思わせてから、なんかまあそういうなんか、ね、動画があるんで、 YouTube になんか、ね、ロード・オブ・ザ・リングっていうなんか映画があったんで、それになんかサルバンっていうなんか魔法使いがいて、まあ、だから何の目的の動画知らないけど、なんかそのサルバンっていうなんかおっさんがなんかすげえおーみたいな感じで、声変な声で笑ってるんですよ。その笑い声が妙に癖になるんですよ。なんかその癖になるよ、なんか変な感じで。まあ、とりあえずそれ見たらなんか私は楽しみですよ。お、閉じたってのはどういうこと。え、つまりどういうことだってばよ。これ制限時間内に、え、そういうこと。あれ閉じたよ。え、倒せってこと。ちょっと待って、マジで言ってんの。それ大変じゃねえか。あの敵の種類が違うくないか。なんかうっそ、難しくね。こいつを倒せってこと。え、これ何すればいいの。これ敵を倒せばいいの。敵を倒すしかないんだよ、きっと。おいおい、ただこれ入れないもん、入れない。なんでどうすればいいのかっていうのも、敵を倒すしかないんだよ。バカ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 、セイ。昔どうやってこうクリアするんだろうな、記憶にねえの。あ、回復したね。何回もやるってこと。何回もやるのか、それともなんか何回もやっちゃいけないのか。どこ打ってんのこれ。あいつ打ってんのやめてくれよ。これ地
地上にいる敵はなんかそんな無駄打ちしたくないんだから、無駄打ちしたくないから無駄打ちにはならないんだけどさ、なんていうのかな、地上にいるやつはトトロスパッと剣で倒したいし、なんかああやってなんかさっきなんかその俺の目の前なんかバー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 飛んでるやつなんか普通に銃でなんかボボボボってやっちゃいたいですよ。その方がなんかいい感じだから、ロックオンをスパッと変えたいんだけど、終わった、絶対終わってない。じゃあこれどうすればいいんだ、ほっ、いて、あ、やっぱ丸か、丸で移動するのがあるかな、行ってください。行った、さあ次はどこ行った、ふい、いた、やってやるじゃん、ほら、うっせい、すい、どーん、どろろろ、どろろろ、甘いわ、甘いわ、貴様ら、叩き潰してやるぞ、空の敵をまず叩き潰す、そして、お前か、お前になってしまった、じゃあやってやるぞ、危ない、よし、バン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 、これなんか関係ある、もしかしてこのなんかさ赤いさ、このこれは関係ある、あ関係ないか、普通に敵を倒せばいいんだよね、ダメ、敵を倒せばいいんだよね、なんか恐ろしいな、自分がやってる、ちょっと早く、恐ろしい、早くしないとまたなくなる、時間がなくなるぞ、早く倒せ、早く、次、はいよ、よし、お、行ったこれ、行ったんじゃね、あ、2回目やると敵が弱くなってくれたとかそういう感じかな、結構なんかさっきなんかさっきこの敵出てこなかったもんな、お、おい、まあいい感じだね、行きますか、最後らへん結構なんか迷宮だった気がするんだよね、ミッション16、混沌は熟しつつある、高性を駆け上れ、滅びの時が来たらばいい、なんだどんぐらいになった、あ、4枚いったか、リベリオンやっとくかな、リベリオンで行くか、レモニアンダイブで鍛えるか、まあ、リベリオンで行っとくかな、これで、まあ足んねえな、ミッションスタート、むしろ普通にアイテム買ったのかな、来たみたいね、あーなんかここってなんか昔訪れた場所なんじゃね、特になんもなさそう、あ後ろにもなんか行くとこあるじゃん、じゃあこっち行こうぜ、多分正面のとこ行くべきだったんだろうけどな、まああえてここ、こっから行ってみよう、そういうことによって何かしら 見つけられるものがあるかもしれない、なんだあの白いの、特になんもない、なんもないっぽいね、絶対なんもないっしょ、ほい、よし、じゃあ行くか、なんだよ、何が来るかな、お前らか、さっき戦ったばっかりだろお前たちは、うい、リベリオンパープしたからな、どんぐらいパープした、どうだいい感じ、痛い、うら、うい、サマーソルトキックやってくれんな、いって、はい、ドバンドバンと一発、ドバンでどこ打ってんだ、どこ打ってんだお前は、こっちだこっち、次はこっちだ、はい、レモンスカッシュ、いて、あ、痛くない、危なかった、やられてもらったぜ、うい、今倒せないでしょ、お、危ね、はい、しゃ、しゃ、終わった、まだいるね、この敵がなんか増えてきたな、勘弁してほしいね、ちょっと勘弁してくれね、俺はあんまなんかね、ドラーン、あばよ、もうおしまいでいいだろう、あ、まだいる、はい、よし、終了だね、敵が強くなってきたな、まあこの敵でも別に今対処はしきれんだけどさ、あんまりあんなのがいっぱい出てきちゃうと困っちゃうね、エレベーター出たー、あ、いっぱいいる、お、これは楽しそうだな、うわっ、いて、ちょっと真ん中はまずい、端っこから行きたい、俺端っこから行きたい、ああすげえすげえすげえ、これは爽快感ありそうだ、これはなかなか面白そうだ、ここでなんかまあデビルトリガー貯めといてもいいんじゃないか、そういうパターンだもしかしたら、まあ、あと後々のためにまあ取っとくってことで、まあ、ここはレベリオンパワーアップさせておいてよかったかもしれないな、よし、いやーなかなかやっぱ楽しかったぜ、デビルメイクライズはなんか極めたらすごい面白そうだよな、なんか
アクション性というか、ワンよりもパワーアップしてるからね、いろんな面で。これ何、先にこっちの方に多分出口があるんだろうな。ややこしいね、ここ。わけわかんないね。あ、これ回復しちゃった。間違えちゃったな、やっちまったな。まあいいや、ここは正解ルートっぽいな。これ多分開いてないね。開いた、絶対ここ迷宮でしょ。わけなあかんねえことなってんだろうな、きっとな。まあそこも瓶はいいや、まあ、瓶つうかなんかこう花瓶つうのかあれ、どっから来たの。やべえ、なんかもうすでに道がわけわからなくなった。まあ、適当に行ってりゃ作るよそのうち、知らんけど。うん、あれを取ると、これなんかぶつかったらやばそうだね。戻されんじゃね。おぶね、おーっとっとっと、お、やばいやばいやばい。おー、歪みを生み出して世界は魔界と近づける。いいの、そんなことやっちゃって。そんな怖いことやっちゃっていいのかい。で、これ戻るときになんかあるんだね。箱が、あ、入れるね。シークレットミッション、シークレットルーム。あ、そんなやっちゃう。マジか、そういう気分じゃねえんだよな、俺はな。ちょっと先に進めたい気分だったら、まあいいだろう。レベルアップしたな、随分と。せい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 。あ、どこにいんの。入ってるね。おらおらおら、早くまとめてこいや。さあ、まとめてかかってきなさい。その方が楽しいだろ。まとめて叩き潰す時の爽快感をなんかさっき俺は味わったの。あ、なんでこれ食らったらなんかおしまいだと思ったの。シークレットミッションみたいな、なんかどうなってんの、どういう仕組みなんだよ。シークレットルーム2ってなったってことは今順当に集めてんの、わかんない。あ、なんかブルーオーブで、ブルーオーブのかけらみたいなやつがあるね。 ありがとう。で、これ回復だべ。あ、まあいいや、よし。あんな雑魚レッドオーブ飲むには用はないと言いつつ、レッドオーブに泣く時もあるのかもしれないな、今後な。知らんけど。おっとっとっと、そしてぐるんぐるん、そしてぐるんぐるん。神のポテコ、え、マジで、あれこれどうなんの。え、もしかしてもう正解ルート来ちゃった。あ、全然探索してなかったんだけどな。え、これやったらどうなる。あ、なんかちょっとおかしくなってるぞ、なんか変じゃね。うわー、なんか変な感じになってるよ、怖いよ。めちゃくちゃ怖いじゃんか、わけわかんねえぞ。こっちはもうすでにどっから来たかわけわかんないと言いつつ、なんかあれだね。おー、なんかもう大怪獣物語のラストランジョンみたいだな。お久しぶり。お前ぐらいじゃね、なんか2回目戦うなんか敵っつうかボス戦って、なんか珍しいね。大体なんか敵ってなんか一発で死ぬんだけどな、死ぬんつうかな。うい、ちょっと待て、やべやべやべ、うわ、やっちまった。やるね、めった打ちだよこっちは。お前でもさ、ひどくね、こっちそんな悪いことしてなくね俺。あ、もったいない、今のちょっともったいね。あー、こっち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 、俺は壊したこっち。うらー、やばいやばいやばい、痛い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 、てぇ、こっちやん。オオカミがどうしようもなくて倒せないよねこれね。すげえなこいつ。こっちこっち、俺は攻撃したのそっちじゃなくてこっち。いや、さすがに強いな。うわぁ、頼む頼む、そっちじゃない、ターゲットをまともにこっちにやってくれ、ボスにやってくれ、頼むから。やっべ、はぁ、食らっちまった、やべえなこれ、倒せないんじゃね、負ける気がしてたな。あー、もうやめてくれ本当に。そうそうそう、やりやがった、遠距離攻撃弾かれてるぞ、これどうしようもねえな。うい、ほら、やられる可能性高い。で、あー、もうほんと勘弁してくれ、回復を俺にくれ、回復を俺にくれ、死ぬ死ぬ。あ、なんだこれ、
なんかすげえ、なんだこれ、何がどうなってんの、お、今さ、これさ、え、これちょっと待って、やばくないこれ、え、ちょこれ魔剣士スパーダモードだべ、うわ、もったいねえこれ、元に、うわ、これ超もったいないべ、うわ、今のマジで、あれ、なんか今下になんか落ちてなかった、てかどっちから来たっけ、あ、これ回復、これで回復、てか、ん、どっから来た、僕は一体どっから来たんだい、こっちかい、じゃあここに行こう、ん、あ、こっから来たの、オッケーオッケーオッケー、把握しました、で、こう来て、で、こうまっすぐ行きの、さっきなんか飛べれなかったっけ、あれ、あ、これが違うな、こっちか、これあの後ろなんだ、ただのシャンデリアか、あれ普通に何もなかったって言えばなんかい、あ、普通に戻ればいいのか、オッケーオッケーオッケー、戻ればいいね、脇が上がらんぞ、とりあえず戻りますよ、じゃあ、はい、おー